はい、皆さんこんにちは。アップバンクストアの知り上がりバイヤーの盾でございます。そしてはい、アップバンクストアのみかりたんです。はい、よろしくお願いします。お願いします。今日はですね、もうなんかね、すでに物出ちゃってますけど、何ですかこれ。これね、皆さん何だと思いますか。これこんな感じのペラーンとしたものが、この製品ですね、カモメっていう名前の製品なんですけれども、カモメ、カモメです。あの鳥のカモメですね。カモメなんですが、はい、なんとこれスピーカーなんです。え、スピーカーですか。ここから動画を見るときとか音楽を聞くときに音が出るんですよ。ここからですか。そうです。あのスピーカーって、はい、電気的な信号をこう振動に変えて、空気の振動に変えて、はい、音として再生するわけです。なので、あの必ずしもこれ箱型だったりとか多聞型をしている必要はなくて、こういう形で空気を振動させることができれば音が再生できるということなんですね。で、どういう仕組みになっているかというんですけれども、こんな感じの専用のアンプが付属しています。はい、で、ボリュームをコントロールしたりとか、高音と低音を調整したりとかができる、アンプが、付属しています。こんな感じのものですね。で、これを電源につないであげて、このアンプに、iPhone でもいいですし、まあ、Mac でもいいですし、何かしら再生ができるものをつなげる。これはあの普通の、ヘッドホンジャックに刺さる、端子があるので、これは iPhone につなぐだけです。このカモメ自体は先っぽがこうバイヤーしてるんですけどバイヤーしてますね。バイヤーしてますよね。こんな感じで紙でできてるんですよ。で、ここの部分はあの木のこう竹ひごをちょっと太くしたようなものですね。お箸って言ったらちょっと変ですけど、それよりも少し細いぐらいのものがあって、それが、先ほどのアンプとこういう台座でつながっています。こんな感じどうですか。もう見た目がね、僕ねすごいおしゃれだと思うんですよ。すごい完全にインテリアとしてですよね。そうです、ね、まさかこれがスピーカーだとは思わない。そう、その意外性が面白いという製品です。傘みたいにこんな感じ。ちょうど梅雨時ですからこれスピーカーなんです。で、まあ、本来もちろん音楽聴くもんなんですけど、ちょっと今回はですね、はい、YouTube で再生してみようかなと思いまして、はい、バイヤーチャンネルを再生してみようかなと思いますね。いきますよ。じゃあ、ボリュームを上げていきましょうか。電源が入ってなかったですね。電源ボタンが入ってなかったですね。ごちゃごちゃ。聞こえる。何ですかこれ。ここから音が鳴ってるんですよ。なんかどっから流れてるかわからない感じの。そうそう、あの指向性が強いわけではないので、なんかこう空間に音が広がっているような。あ、ちょっとカメラのマイクに近づけてみましょうね。ここから音が出てるんですよ。すごいね。紙から出てるんですよ。そうなんですよ。で、これ紙なので、あの色を塗ったりとかね、あの漆黒すぎたらダメですけど、形を変えることもできるので、カモメじゃなくてスズメがいいよとかっていう人はですね、茶色に塗っていただいて、スズメっぽくしたりとかカラスにしたりとかもできます ね、 いいんですね。 お花っぽくしたりとかもできるので。なるほど、はい、すごい。ちなみに、インテリアというか、はい、あのおしゃれに音楽を聴くためのもので、うん、音質がめちゃくちゃいいかっていうと、そういう目的のものではないですね、うん、特に低音は弱め、弱めけれども、本当にスピーカーには見えないこの独特の形と、私本当にこんなスピーカー初めて見たっていうぐらい、このユニークさが商品の製品でございます。ちょっとですね、かなりおしゃれというか個性的にお部屋で音楽を聴いたりとか、まあ、スピーカーが欲しいなっていう人はですね、ぜひチェックしてみてください。もうこれはかなりオンリーワンの製品だと思うので。これ1本ですよね。うん、2本です。あ、2本で、あの1つのスピーカーなんで、あの右チャンネルと左チャンネル、LR で2本入ってます。はい、iPhone やね、Mac をつなぐと、はい、このカモメの形をしたこの超ユニークな形状のスピーカーから音が出るという製品です。はい、出る。はい、ではバイヤー、ちょっと手がつった変な角度、慣れない角度でやった。すいません、はい、はい、では、どうぞ。はい、仕切り直して、はい、本日のバイヤーポイントをお願いいたします。83ポイントあ、いや、間違えた。83ポイント。ごめん。ほんとごめん。もう一回。緊張してる。はい。はい。はい、では、本日のバイヤーポイントをお願いいたします。84バイヤー。上がった。はい。いや、もうこれは、ポイント高いですよ。見たことないですからね。超ユニークだし。デザインがすごいですね。これ1個部屋にあるだけで、こう友達来た時とか絶対ね、これ何みたいな話になるし、いいと思いますよ。あのおしゃれに部屋で音楽を聴きたい方、はい、ぜひアップバンクストアでチェックしてみてください。はい、バイヤー。バイヤー。
めっちゃミスってましたね。めっちゃミス。ごめんなさい。ご視聴ありがとうございました。アップバンクストアバイヤーの盾でございます。いつもアップバンクストアでお買い物をいただきありがとうございます。インターネットと、実店舗両方ありますので、これからもよろしくお願いします。そして、バイヤーチャンネルの登録お済みでしょうか。スマホの方は動画のタイトルをクリックすると出てくる赤い登録ボタンがありますので、そこからご登録をよろしくお願いします。また次の動画でお会いしましょう。バイヤー。